何が言いたいかっていうと、上司がやっちゃいけないことっていうのは何でもかんでも手を差し伸べちゃうことなんですよ。必ず乗り越えなきゃいけない壁っていうのが生まれてくるんですよ。そんな時に周りがどうするかによってもうずっと不審店舗なのか生まれ変わりなのか、ここすごい重要なポイントです。今回は6ヶ月で不審店舗を好調店舗に変える方法っていう話をしていきます。これ簡単に聞こえるかもしれないですけど、めちゃくちゃ難しいです。ではなぜ私がこの YouTube でこんな方法を皆さんに伝授できるかというと、不審店舗もうずっとやってきたんですよね。会社から言われるミッションが不審店舗を変えてくれ。店長やってきた時もそうですし、全国区のエリアマネージャー、関東地区とプラス大阪と福岡みたいな感じで全国の不審店舗の底上げをしてほしいっていうエリアマネージャーもやってました。そして統括マネージャー、エリアマネージャーをまとめるマネージャーの時も結局各エリアの不審店舗の底上げが統括マネージャーのミッションだったりするんですよ。繰り返しやってきた中で世の中にはまだ出回っていない不審店舗解決の型っていうのがあるんですよ。今回話す内容は世のビジネス書にも載ってないですし、ネット調べても出てこない、 YouTube で話してる人もいない。あんまりこんなこと言わないですけども、いつも私の動画を見ているあなたに対してはもう公開しちゃいます。あまりにも世の店舗運営で悩んでる方が多すぎるんで、もう少しでもお役に立ちたい。マネジメントの話なんでエリアマネージャーさんとか店長さんに関わる内容です。ただ今から言うことが一つでも当てはまる方、必ず最後まで見てください。あなたのお店が今予算達成率が 80% 以下な方、そして今現在職場の人間関係に悩んでいる方、そしてもう店舗に行きたくない、そんなことまで考えている方、必ず最後まで見てください。そして今回の内容が少しでも参考になるな、ためになった、そう思っていただけた方、いいねボタンよろしくお願いします。それでは早速いきましょう。今回は話しやすいように仮想店舗を設定します。今回お題にする店舗は、まず予算達成率が 70% である。もうこれ不審店舗ですね。そして3ヶ月以内に5名のスタッフさんが辞めてる。辞めては入ってきて入れ替わりが5名もいる。店長がまだ1年目の方、そんな店舗に対して私がエリアマネージャーだったら6ヶ月でどう変えていくのか、それを話していきます。この店なんかありそうですよね。もう一つ、この6ヶ月間の中でキーワードがあります。それは仏の顔と鬼の心です。これをキーワードに一つ一つ話していきます。ではまず1ヶ月目、正直もう地獄です。地獄。いくら頑張っても成果が出ません。そしていくら頑張っても同じ気持ちで頑張ってくれる店舗メンバーは現れません。なので1ヶ月目はあなたは孤独に向き合う必要があるってことです。孤独を覚悟してください。店舗の中で店長さんは同じ気持ちでいてくれるんじゃないの、そう思うかもしれないですけども、全然そんなことないです。店長は新しいエリアマネージャーである自分に怯えちゃってます。そりゃずっと売り上げ取れなかったんだからもう自信をなくしてる。1ヶ月目のキーワード仏の顔っていうのが、エリアマネージャーである私はどんな時でも笑顔明るく接すること。なぜそうするかっていうと、そんな風に演出するのが大事ってわけじゃなくて、そもそも店舗のメンバー、そして店長は悪くないんですよ。人が悪いんじゃなくてシステム、仕組みが悪い、そう思ってください。なので人は責めない。接する時は笑顔で明るく接すること。一方で鬼の心があります。絶対に譲っちゃいけない2つ。まず1つはバックルーム。バックルームを徹底的にきれいにすること。これめっちゃ大事です。特に店長デスクとかスタッフさんのロッカーの周りとか、私が一目散も初日に排除するものが、前任店長、前の店長のメッセージ、あとは辞めたスタッフさんが置いてった手紙。もうこれ不審店舗あるあるで、売り上げ取れないお店っていうのはもういないスタッフさん、店長のメッセージが残りっぱなしなんですよ。これ絶対ダメ。バックルームっていうのはお客様のための準備のためにあるのに、自分たちの休憩所だと思ってるんですよ。飲みかけのペットボトルがそこら中に置きっぱなしとか、もう悪いお店は漫画棚みたいの作っちゃったりしてて、自分たちが居心地がいいように作り変えちゃう。全然違うんですよね。なので今の店長、今のメンバーに必要ないものは徹底的に捨てること。逆に絶対に捨てちゃいけないもの、しっかり掲示するものが、これまでみんなが頑張って得てきた表彰状、あとはお客様からの感謝の手紙、そういったものはむしろしっかり掲示します。具体的に自分がやってきたこととしては、100円ショップに行って A4 のハードケース、透明なケースあるじゃないですか。あそこにしっかり表彰状入れたりとか、お客様の手紙を入れて両面テープでしっかり固定して壁に貼る。もう未来永劫外れないように
しっかり掲示する。やっぱ雑なお店っていうのは表彰状とかを簡単にペットセロテープで貼るぐらいになっちゃってて、掲示物に思いが宿ってないんですよね。なのでお客様の準備のために必要ないものは徹底的になくして、今のメンバーがモチベーションが上がるものだけを残す、そういう風に断捨離をします。で、なぜバックルームをきれいにするかっていうと、毎日目に触れる場所、特にバックルームっていうのはスタッフの心が現れるところなので、バックルームがきれいなお店っていうのはお客様のサービスもきれいだし、バックルームが乱れてるお店っていうのはお客様のサービスもどこか乱れてるんですよ。なのでそういったベースマインド、土台を作る上でバックルームを徹底的に整えるっていうのがまず第一ステップです。そして絶対に譲っちゃいけないもの2つ目が、モラルの乱れを正すこと。もっと言うと不正がないかをチェックすることです。例えばトイレ行ってきますって言ってそのままタバコ吸ってきて、それ休憩中にやることじゃないですか。でもメンバー何も言わないで10分20分帰ってこない、それがチームの中で容認されてる。これおかしいですよね。あとは上下関係があるじゃない。お店で一番偉いのは店長だよね。店長に対してタメ口で話してくるベテランアルバイトさんとか、歴の短い学生アルバイトさんには語気を使うように言葉遣いがめちゃくちゃとか、そういった店舗人間関係、コミュニケーションのモラルっていうのは徹底的に正します。言い方としては、自分沼の考えとしてダメだと思うよ、そうじゃなくて会社としてこれをやってくださいと。モラルをしっかり守ってください。これ不正になりますよ。会社の規律をしっかり守ってください。そういったことをはっきり伝える。もう1ヶ月目すごく重要なんで、笑顔明るくいるけど守ることは守れよ、そんなことを言ってくるエリアマネージャーだから、1ヶ月目はみんなからも警戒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 されてばっかりです。そしてバックルームを正すとかついついエリアマネージャー自身がやりがちなんだけど、それもやっちゃダメ。実際にそれを整理整頓してもらうのは、整えてもらうのは店長にやってもらうこと。一時的にエリアマネージャーがきれいにできたとしても、常駐してる、常に滞在してる店長さんができないと全く意味がないんですよね。じゃあエリアマネージャー何やるのか。ただ指差し確認で指図してばっかりでいいのか。そうじゃないんですよ。このモラルを正すこと、環境を整えることによって2つのメンバーが現れます。一つが、そんな助けを待ってました、そう嘆いて歩み寄ってくれるメンバーさん。もうずっと黙ってたんでしょうね。ずっと苦しかった、助けを待ってたメンバーさんが現れます。一方で問題が浮き彫りになるメンバーも現れます。これそれぞれ声をかけていけばいいんですよ。助けを求めてたメンバーさんには、もうこれから頑張ってこうよ、前向いてやっていこうよ。問題が浮き彫りになってきた、もう問題児に対しては本部とか人事と連携して正しく対処していきます。今まで無法地帯にしちゃってた店舗に対してしっかり秩序、モラルを差し上げるってことですね。なので1ヶ月目はほとんど接客指導なんかしないです。だから予算達成率も 70% のまま、もっと言うと人間関係がより乱れてもっと 60% になるかもしれない。でもそれでいい。とにかく1ヶ月目は土台作りに専念すること。そして2ヶ月目、ダメなものはダメ、そう言ってきた1ヶ月目から、次はメンバーから店長に矛先が向いてきます。いや、これまでは店長がおろそかにしてたから悪いんです。店長が何もやらなかったんですよ。前の店長さんは良かったんですけどね。そんな風に店長への不満も出てきます。じゃあ私はエリアマネージャーとして鬼の心で店長を責めればいいのか。これ全然違います。この2ヶ月目は鬼の心は一旦お休みです。不正が発覚したり全然ルールを守れない問題児に対しては引き続き対処はしてきます。ですが前提としてもう店長は悪くないと。2ヶ月目やることはとにかく店長とメンバーの気持ちを吐き出してもらうこと。どんな感情ですか、どんなことを思いを抱いてますか、それを徹底的に吐き出してもらいます。吐き出し方としては、実際にどっかカフェとかで面談してもいいし、ちょっとした立ち話で少し話を聞いてみるとか、とにかく吐き出すための2ヶ月目にします。そして吐き出して終わりじゃなくて、店長さんにはこれから何をしていきたいか、どうすべきかっていう店舗のビジョンを決めてもらいます。不審店舗っていうのは大体店長のビジョンっていうのが曖昧なんですよ。必ず予算達成頑張っていきましょうとか、多重接客強化とか、ぼんやりしたビジョンしかない。そうじゃなくて、定性と定量。定性っていうのは行動面だよね。具体的に何をして目標達成するか、自分たちがやることの目標。定量っていうのは数値に基づいた目標。予算達成率 100% とか、前年比 110% とか、メンバース会員様は前年比 110% 達成とか、この定性と定量の掛け合わせによって店舗ビジョンっていうのを決めた方がいいです。ぜひ不審店舗を店舗でおすすめのビジョンっていうのは、人と物と環境、この3軸で基盤を作ること、それをまずビジョンにしましょう。物っていうのは売り場作りとかね。そして定量の目標としては6ヶ月以内、半年以内に1回でいいから月予算を達成しよう。
不審店舗がビジョンを決めるとき大事なポイントっていうのは、絶対に達成できるビジョンを決めること。不審店舗には成功体験がとにかく必要なんですよ。会社とか本部っていうのは不審店舗をとにかく早く底上げしろっていうメッセージがあるかもしれない。だけどちょっと待てよと。まずはこれから長く好調店舗に転じていくためには、まず一つ成功体験をしていたことが大事。だからもちろん店長自身にそれを決めてもらうんだけども、アドバイスとしては難しい内容じゃなくていいよと。絶対に頑張れば届く、そんなビジョンにしてください。それをお伝えすること。そしてこの2ヶ月目で店長が決めてくれたそのビジョンっていうのが、新たなこのチームの今のチームの色になるんですよね。チームの色、チームカラー。1ヶ月目にやったバックルームの整理とか人間関係、モラルの秩序を正すってことは、まるでパステルをきれいに真っ白くした状態と思ってください。その真っ白にした状態に新しくできた色っていうのを塗っていくんですよ。不審鉄砲っていうのはいろんな色がごちゃ混ぜになっちゃってて、今の店長、今のチームの色がどこにあるか分かんない、そんな状態です。だから1ヶ月目から2ヶ月目にこのストーリーを作る。まずはキャンバスを白くしようよと。そしてあなたたちが作りたい色は何色なんですかと。じゃあ思う存分その白いキャンバスに塗っていこうよ。この工程です。次3ヶ月目、ここで大勝負が来ます。すごく重要なタイミング。2ヶ月目で決めた店長の店舗ビジョンをメンバー全体ミーティングでメンバーに公言してもらいます。これが店長にとって最大の試練になります。なんでかっていうと、ただ言えばいいわけじゃないんですよ。必ずこれまでできてこなかった謝罪っていうのを言わなきゃいけないんです。自分のこういうことがダメだったからできてませんでしたが、新たに皆さんとこういうところを頑張りたいと思います。謝罪があって次のビジョンに進めるので、過去の自分に向き合わなきゃいけない。私もこれまで不審店舗のエリアマネージャー担当してきた時に、当時の店長でもう悩んじゃった人いて、全体ミーティングやりましょうってなった時の朝、店長がもう震えちゃって過呼吸寸前みたいな感じですごいプレッシャーに押しつぶされそうになってて、でも当時の雰囲気っていうのは不審店舗で人間関係ギクシャクしてるから、そんな店長を誰も守ろうとしなかったんだよね。じゃあそこでエリアマネージャーの沼何したかっていうと、震えてる店長の横にいただけ。もうただただ横にいただけ。これ何が言いたいかっていうと、上司がやっちゃいけないことっていうのは何でもかんでも手を差し伸べちゃうことなんですよ。ここはあなたが頑張んなきゃダメですよってところまで、じゃあ自分がやっとくよみたいな感じで手を差し出しちゃう。これ絶対ダメ。今から頑張って羽ばたこうとしてる鳥に対して見守ってあげるのが親心。もうこれは鬼の心。決して助けはしない。ただずっと隣にいるよ、そばにいるよっていう風にはする。こんな風に不審店の店長さんっていうのは必ず乗り越えなきゃいけない壁っていうのが生まれてくるんですよ。そんな時に周りがどうするかによって、もうずっと不審店舗なのか生まれ変われるのか、ここすごい重要なポイントです。結果その震えちゃってた店長さんもしっかり公言できたし、今となってはもう立派なエリアマネージャーになってたりします。そして4ヶ月目、店長が考えたビジョン、そしてビジョンに対しての行動目標を徹底的にやってもらいます。もう守れてるかをしっかりチェックします。不審店舗っていうのは自分たちで決めたことを継続できない、そういうダメな習慣を断ち切ります。そもそもみんなで目線が合ってないって感じなんですよ。自分聞いてないですとか、どこまでやればそれ OK なんですかとか。でもさっき3ヶ月目にみんなに公言してるじゃないですか。みんなで目線は合ってるんですよ。だからあとはやるだけになるんですよ。なので自分はエリアマネージャーとして鬼の心で徹底的にやってもらいます。一方で仏の顔としては、売上のことは一切責めません。一切。だって売り上げ取りたいと思ってるのはもう何より店長だしメンバーのみんなじゃない。それに対してもう責める意味がないよね。いい時だけ、予算達成が 100% に届いた時だけ電話したりとか、もう直接会って頑張ったねって伝えたりとか、いい時だけ必ずリアクションする。でもみんなで決めたことができないんだったら店長にレッドカード出すよと。そこはしっかりやってもらいますと。この仏の顔と鬼の心、このメリハリが4ヶ月目も大事です。そして5ヶ月目も引き続きこの繰り返しです。ただここで困難が生まれます。それは欠員が出る。なんでかっていうと、チームの風土が変わるとそれについていけなくなって辞めちゃうスタッフさんが出てきます。前の風土が良かったとか、前はストックに漫画もあったし、自分の部屋みたいに居心地よかったしとか、なんかみんな意識高い系でついていけないっす、そんなスタッフさんも出てきます。でも退職者が出たとしても毅然とした態度で対応すること。新しく頑張ろうって言ってるのについていけなくなった、そうやって去っていってしまう人は見送るしかない。絶対に守らなきゃいけないのが店長が決めたビジョン、そしてみんなが決めた行動目標っていうのを徹底的に守ること、やること。そしてそれに対して頑張ってるメンバー、頑張ろうとしてるメンバーに対しては承認をする。承認っていうのは褒めるとは違うんですよね。認めてあげること。頑張ってるんだねとか、すごいねとか、そんなことまでやってるんだねとか、しっかり見てあげること。不審店舗の原因っていうのは見てあげれてなかったんですよ。ただただ見てあげること、見てそれに気づいてるよってリアクションしてあげること、それが不審店舗に関わる人がやるべきことでは、いよいよ6ヶ月目ですね。最後です。果たしてもう予算が取れる店なのかと。
この6ヶ月目になったらもうようやく頭ごなしに指導していいです。もうあそこできてないよとか、決めれたこと守れてないじゃんとか、その接客ダメだよとか、 VMD もっとやんなきゃダメだよとか、もう思いつく限りどんどん指導しましょう。大丈夫です。もう受け入れてくれる心構えが店長さんやメンバーにはもう出来上がってます。あの人は些細なことまで見てくれてると、同じ熱意を持ってると。これ1ヶ月目にやったらこれアウト、完全アウトですよ。ただ同じ気持ちで信頼関係ができている以上、もうどんどん気づいたことを言ってあげること、頭ごなしに言ってもちゃんと届くようになってます。そして私が店長さんやメンバーさんに言わなかった言葉があります。それは予算達成ありがとうございます。これ一切言わなかったです。どういうことかっていうと、ありがとうって言葉はエリアマネージャーやっぱり言っちゃダメだと思うんですよね。ありがとうって言った時点でなんか上司のために頑張ってるってなっちゃうんですよ。エリアの予算達成に貢献してくれてありがとうみたいな。いやいや、エリアの予算達成のために頑張ってるわけじゃないんですよ。店長さんやメンバーさんはみんなで決めた店舗の目標達成のために頑張ろうとしてるんで、ありがとうございますっていうのは実はこれふさわしくないんですよ。かけるべき言葉は予算達成おめでとうございますなんですよ。感謝じゃなくて祝福すること。もう一つ、頑張ってください。今週も頑張っていきましょう。今度頑張るってことは言わない。だってもう頑張ってるじゃない。頑張ってる人に頑張れっていうのがすごい苦しいだけですよね。言い方としては張り切っていきましょうとか、一緒にやっていきましょうとか、このわずかな言葉の違いなんですけど、すごく重要。不審店舗が絶対にやるべきことっていうのは自立してもらうことなんですよ。店長とメンバーだけで独り立ちしてもらうこと。だからもうこっち向くなと。できるんだからと。そう言って背中を押してあげることが不審店舗に対してやってあげることなんですよ。この6ヶ月間のプロジェクトを踏むことで必ず不審店舗が向上店舗に転じます。時には外的要因に苦戦することもあるでしょうけども、しっかりと自分たちで走っていける、自走できるチームになっています。さあ皆さんいかがでしたでしょうか。ちょっといつもと違うテンションでお話しさせていただきましたけども、少しでも何か参考になるな、そう思っていただけたら感想などはぜひコメント欄でお待ちしてます。しっかり読ませていただきますので、ぜひぜひお気軽にお待ちしてます。そして今回の内容がためになるな、参考になるな、そう思っていただけた方はグッドボタンぜひよろしくお願いします。それでは接客販売これからも楽しんでいきましょう。最後までありがとうございます。